はい、皆さんこんにちは、渡りくるびじです。では今回は低速の決断をバープギーと日本プレイ空母なし縛りプレイやっていきたいと思います。で、前回なんとかね南太平洋を取ったんですが、南太平洋を取った艦隊傷ついているので再編しました。で、第10艦隊を残して第3、第7両艦隊は一度オーストラリアに戻してドック入りします。で、その間はね、ちょっと手薄な状態ですが南太平洋を守ると。で、トラック沖に入っている艦隊、これ回復したので、潜水艦隊の到着を待って、マーシャル沖攻略へと向かっていきましょう。で、続いてなんですが、まずですね、珊瑚海に入っている、いや、ごめんなさい、南太平洋ですね、入っている、この艦隊のうち、第3艦隊から、第8艦隊に、まず揚陸艦を全部引き抜きます。で、第8艦隊は一応トラックに入れましょう。で、時間を進めます。小笠原沖に敵艦隊、さらに中部太平洋に敵艦隊、いやー厳しいね。撤退しない、撤退しない。撤退しないよ。小笠原が落ちるはありえないぞ。まず敵の位置を正確に把握しよう。発見したね。敵の空母もいる。まずは敵の空母を沈める。こういうところで敵の空母を沈めていく。敵の空母を沈める。沈める。沈める。よし、沈めた。あとは敵の軽空母部隊も出てるね。さらに戦艦部隊も出てる。この辺りも削っていこう。で、敵の戦艦には潜水艦で張り付く。味方の損害も大きいけど、敵空母2隻、戦艦1隻は確実に仕留めましたね。いや、この戦果大きい。こういう形で敵の戦力削れるのは大きいな。こういうところで確実に敵の戦力を削っておけば、攻め込むときに敵の戦力がダウンした状態で戦えるので、歓迎です。敵の位置を見極めていく。ちょっとね、ずさんだね。偵察機の数が少ないのかな。いや、そんなこともないよね。敵のさ、戦艦絶対いたじゃん。あれ沈めたいよ。この辺にいるんじゃないの？
いたね。ここにいるね。よし、戦艦一隻でも多く沈めていこう。味方の損害は潜水艦が6隻、敵の方は、戦艦が2隻に、正規空母2隻、でかいわ。この戦、こういう戦艦を求めてるの。中型ディーゼル機関、これもすぐに建造、いや、建設していきましょう。ハワイ沖2週間とか絶対無理だから。さて、兵器開発は、中型のディーゼル機関をすぐに開発して、金がないわ。全然金がない。マーシャル沖にはスパイを入れざるを得ないので入れましょう。物資援助は、アルミ。でだ。中部太平洋が危ないよね。いや、違う。小笠原が危ないよね。さっきの戦いはね、潜水艦の消耗と敵の、与えた損害を考えると、理想的な戦果を上げられましたね。で、小笠原に攻めてきたということは、おそらく中部太平洋から艦隊が出てるので、中部太平洋が今手薄になってるはずなんですよ。敵の艦隊。そうだね。大破しているし、出れる艦隊は限られている。航空機の数も多くはない。今こそ出撃するその時だ。トラックから艦隊出します。中部太平洋を取る。ちょっと待ってね。で、小笠原どうするかだな。小笠原の防衛艦隊がいないね。12艦隊は今、小笠原15トラック。第16トラック。オーストラリア沿岸は、お、回復してるね。第3艦隊が回復してる。第3艦隊を急いで小笠原に出そう。ちょっと無駄な動きですけど、3週間持ってもらうしかない。で、戦艦2隻に、駆逐艦に、潜水艦。うん、今回充実したね。で、中部太平洋を攻めるにあたっては、マリアナ沖からも艦隊を出す。ちょっと待って。トラックを気に入る第8艦隊、これを一旦、マリアナ沖に集結させて、マリアナ沖で迎え撃つ必要があるな。マリアナ沖に一旦艦隊は駐留させる。一旦無駄にするけどしょうがない。これちょっと僕のミスですね。で、艦隊は1個新編成で、第5艦隊として、水上部隊ですね。ちょっと早漏が入っちゃってるのもったいないんですが、ここは一旦目をつぶりましょう。で、さらに新規編成で、第14潜水艦隊を作る。で、まず、第6艦隊は小笠原の防衛に当たる。これは必須ですね。で、第9艦隊は、一旦第14潜水艦隊にするって言って手前以上名前を変えて、第14潜水艦隊も小笠原沖に入れましょう。OK だ。で、忘れないうちに兵器開発は特にないけれども、高性能ソナーとかもね、潜水艦、潜水艦は必要だからやろう。ちょっとお金なくても。ソナーはね。で、あとは技術開発ですね。お金はないので、薄めに入れます。
で、物資援助はアルミ。情報活動は入ってる。OK だ。そしたら、あとは作ります。今回は、戦艦を一隻作ろう。で、残りで、その随伴艦として、最上型。これを2隻。作れない、金がない、しょうがない。じゃあ、時間を進めます。シェトランド沖ね。まあ、ここは、いいでしょう。あんまりドイツもさ、ダメージ受けないように、粘ってほしいんだけど。小型のディーゼル機関が完成ですね。そしたら、マリアナ沖で、艦隊再編しましょう。まず、第3艦隊、第4艦隊、第15艦隊は、このまま、中部太平洋に突入。第1艦隊、第3艦隊、第4艦隊。で、第1艦隊はフルフルの構成になったでしょ？第3艦隊の方に第8艦隊を編入する。で、突入するのが第1艦隊でしょ？中部太平洋を取ります、今回。第3艦隊の揚陸艦部隊も突入。第3艦隊はこのままキープで、第15潜水艦隊も投入します、というところかな。で、あとは、いつもの、技術開発。今回は厚めに入れます。厚めといってもこれが限界。で、諜報活動は、マーシャルに入れておきましょう。で、作るのが、潜水艦隊を作っていきます。まずは、確実に、揚陸艦部隊で、中部太平洋の基地の制圧ですね。で、あとは敵方の艦隊の壊滅を狙っていく。さっきの南太平洋の攻略戦が理想形ですね。その形がもう一度再現できれば、中部太平洋は取れる。で、中部太平洋を取って、マーシャル沖取ったら、いよいよハワイ攻略という運びになるので、まあ、つまずけない戦いにはなりますよね。この中部太平洋、マーシャル沖。まあ、マーシャル沖はもう何度もつまずいてるんですが。よし、じゃあ気合い入れていきます。小笠原沖にまず敵の艦隊。敵の艦隊の位置がわからない。敵より先に敵の艦隊の位置を知りたい。どっちから侵入してきてるかもわからないからね。まあおそらく中部太平洋域から侵入してるとは思うんですが、アリューシャンってことはないと思うんでね。偵察機がここにいるね。敵の偵察機ブルーです。ここにいます。発見した？いるね。戦艦部隊だ。戦艦部隊が前に前衛で出てきてるんで、これを潜水艦で叩こう。で、味方の戦艦部隊はできるだけ、味方の基地近くで展開する。
さあ、味方の、飛行機部隊。これが出てますね。さあ、そしたら戦艦部隊突入させましょう。ちょっとだけ、スピード上げていきます。敵は空母は出てないと見ていいと思います。いや、なかなかの大舞台だな。一旦引いた方がいいね。敵の攻撃が厳しそうなので、味方の航空機の支援を待ちます。一旦ね。いやー、敵は本当に戦艦部隊だね。こうやって見ると。いやー、せっかくの新規艦隊がボロボロにされてるな。まあ、ただ一つ言えるのは、敵もね、それなりにダメージ出てるんで、まあ、一旦安心できそう。このターンはね。じゃあ時間を早めていきましょう。で、あとは、夜明けと同時に航空隊による攻撃で、残りの、まあ、座礁している敵の艦隊、飛行機を潰していきます。まあ、小笠原と言わず防衛戦はこんな苦しい防衛戦が続きそうですね。なのでやっぱりハワイに戦力を集中できるようにさっさとハワイを攻略しちゃいたい。かな。さあ、夜明けと同時に。この辺りにいた。いるね。これ戦艦だと思うんだけどな。巡洋艦か。いや、戦艦だよね。デラビア。これ沈めれば終わりのはずです。いや、戦艦ほんと重いよ。いやー、日本軍も駆逐艦4隻、潜水艦が10隻以上撃沈されてますね。
敵の方は戦艦が4隻撃沈してます。まあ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 というとこかな。さあ中部太平洋、ここだ。問題はここを取れればそのダメージは許されると言ってもいいと思うね。一旦スピードを染めちゃいます。で夜のうちね、中部太平洋の、敵の基地は攻略を完了しちゃいましょう。あとは敵の艦隊を、削っていきます。敵の偵察機に発見された。ここに戦艦がいるね。偵察機の出てくる方向を見れば敵の艦隊の場所がわかる。ぐは、大艦隊だな。の空母もいるね。まだ戦艦が沈んだ。誰が沈んだ。トサが沈んだ。13号もやばいことになってるね。いや、やばいだろこの敵の空母の数。
さあ、ここは敵の空母を沈めに行こう。逃がすな、その空母を取り逃がすなよ。逃がしたか。よし、沈めた。さて、味方の損害確認していこう。いやー、味方の損害甚大だな。なんとか中部太平洋を取った。味方戦艦2隻喪失か。きついね。敵の方は戦艦2隻に空母3隻とはいえ厳しいね。中部太平洋取ったんだ。あとマーシャル取れば楽になるなぁ。マーシャル取れば。マーシャルに敵の艦隊がどんだけ入ってるか見極めましょうね、後で。ではね、いい時間になりましたので、今回はここまでにさせていただきたいと思います。まあ、だいぶ艦隊も消耗しましたが、まあ、今回はね、中部太平洋も取れたので、あとマーシャルを取って、気持ちよく、進撃を続けていきましょう。ハワイはちなみにそれなりにいるよなぁ。でもそれなりだね。むちゃくちゃって感じじゃないね。今ならハワイ攻略する絶好の好機なんで、頑張っていきたいというふうに思います。はい。というわけで、最後までご視聴ありがとうございました。ぜひ、チャンネルの登録、あとはですね、ツイッターの方で、動画の収録状況と、あとは配信状況、まあ、その他もろもろ情報を発信しておりますので、興味のある方、ぜひツイッターの方もフォローしていただければ、嬉しいなと。いうふうに思います。